皆さんこんにちは。今日は2024年5月5日放送の転生貴族鑑定スキルで成り上がる第5話嵐来るのネットの皆さんの反応をまとめました。この動画が良いと思ったらぜひグッドボタン、チャンネル登録をお願いします。それでは早速どんな意見があったのか見ていきましょう。リシアとの出会いはうまいこと1話の中に収めたな。ただリシアが幼少期に父にピクニックを保護にされたのを起点を聞かせるも自分の心を押し殺したエピソードが好きだったからカットされたのが残念。しかし4話の不自然なカットぶりに比べれば良い構成だった。それにしてもシャーロットの話だけなんで2話も欠けたんだろう。今回の話は貴族という単語を声優に入れ替えてみるとあまりに盛りあるザーさんすぎてシャレにならんな。既読者にいろいろ言われていたけどすごく良い子だな。エンディングのイメージ通りの良い子だ。適当に初見なろうアニメ漁ってみたけどこれが一番かな。主人公が最強すぎるのはなんかダメ。惰性で見てる状態だったが、いいなずけはいいキャラだな。ぶっ潰しますわキタン。野心が高いのもあってアルスの部屋出たとこでちょろいもんですわの疑いがあったため、その回のコメントのリシアさん疑って申し訳ありませんでしたが、マガポケ全作品のコメントのトップいいねまである勢いでもうすぐ2万いいね到達する。そこのコメント欄、初掲載された3年半前からほぼ途切れることなく疑って申し訳ありませんでしたの謝罪で埋まってて笑う。漫画無料で読めるから未読の人は読むといい。物語が丁寧に描かれてて好感が持てる。ヒロインも可愛らしい。だが俺はシャーロットの方が好きなんだ。シャーロットを側室に迎える展開はねえのか。花沢さんなんやね。俺は釘宮病より花沢病にかかったかもしれない。アルスの母親の存在感全くないな。双子生まれた時のシーンで出てきたくらいで、父親倒れた時に一切姿見せないって変じゃない？せめてセリフなくてもいいから描いてくれって思うよ。母親については原作コミカライズよりはアニメの方が相当マシ。漫画じゃ双子が生まれた時すら登場しなかった。ヤシーステータスは細かい方向性わからない現状を読めても使えないな。嫁登場回だけあって面白かったな。オーベルシュタイン役だろ、面白かわいい。父ちゃん36歳だったのか、見た目よりも若かったのね。いいなずけちゃんかわいいな。アルス君、ちょろすぎるにも程があるんじゃないか。シャーロットちゃんが豊満すぎること。地上波でギリギリ深夜でおっぱい押し付けはなかなか攻めてると思った。早く軍師になったこの力が見たいんだが、もしかして1クールじゃ見れないのか。その辺人くらいなら1クール分でもちょっと見れるかも。けど実戦経験がなくまだ机上の論に過ぎない爪の甘さがあったりするので、そこの足りない部分はそのうち出てくるだろう。師匠、ちなみに女の指南を受けながら実戦経験を積んで成長していくことになる。ただオープニング見る限り2クールあってもおかしくない雰囲気はある。2クールあったらコミカライズ版の範囲は超えちゃうかもね。2クールあるならめちゃ嬉しいが、さて1期だけだと仲間集めて終わりかいなという印象しか残らない予感。ロセル君とか立案した作戦で貢献するのも結構先の話だし、家臣たちの活躍はこの範囲だと中途半端。いや、さすがに2クールは無理だろ。分割ならワンチャンあるかもだけど、本拠は7月からこの上がるアニメ枠で筋肉マンやるから。やべえ女に捕まっちゃった感じ。相変わらず1回見ただけでしっかり内容記憶できる親切設定。リーツに偏見の目を向けた執事に対してリーツさんは有能な方だからって言ってる当たり嫁も人種差別主義者であることは変わらないんだな。マルカ人への差別理由が自分たちより劣っているからだったからね。執事に対して有効なたしなめ方が有能か否かについてだったのだろう。人種に寄せんはないとかは面のこと言っても納得しなかったろうし。花沢汚いキャラかと思ったら普通じゃねえか。でも10歳なのに政治が77、野心が80の化け物でしょ。アルス君を気に入っているからいいようなものの、もしアルス君がいなかったら自分で軍勢を率いようとして見事に失敗して、統率が5だから処刑されて歴史に悪名を残しそうなキャラだ。すごくセリフが多くてレベルの高い声優さんじゃないとぶち壊しになる重要な役だな。いいなずけちゃん、せっかく転生してんだから現代知識を利用した活躍はできないのかな。一回
のサラリーマンに何ができるかということだ。普段当たり前のように使っているものも、作成方法、材料、道具、設備、機構、環境が整っていないとそうそう作れるものはない。その世界でダヴィンチのような行き過ぎた天才を強人扱いせずに理解者となれるかどうかってとこだろう。リシアとは何歳違いなんやろ。特に言及されていなかったよな。10歳だから少し年上なのかね。10歳、本来なら捨てみた時に分かってることなんだけど、アニメじゃあの醜い演出だったので出ていたのかよくわからなかった。ビーツの能力だかが信長クラスなのに、この子の家来のままってのが納得いかないんだけど。秀吉なんて日本の武将最高勝率の天才だけど、終わりの雑魚の信長に最後まで裏切らなかったぞ。子外というのはそのくらい重い立場。ビーツもシャーロットも野心めっちゃ低いからそんなもんだろ。他のなろうならリーツとかあのポジションに男とかふざけるなと言いたいが、これは戦記なのでむしろシャーロットより好きというのがある。いいなずけかい、よかった。最初の思惑と違う結果になる説得力あった。野心にもいろいろあるな。しかしこのいいなずけかわいいな。いいなずけは普通に良い子なのか、 C パートとかで悪い顔するのかと思った。尺の問題でリシアのエピソードどこをカットするかといえば、クッキー焼いたのに父親が多忙でピクニック行けなかったエピソードなんだろうけど、あそこ好きだったからカットしてほしくなかったな。子供らしからぬ里さで強制的に精神的な大人にならざるを得なかった過去で、かなりお気に入りだったんだけど、まあそもそも漫画オリジナルでなろう原作にないエピソードなんだが、パパが3コマ落ちでロセル君を認めるシーンと言い名付けの話をしてなかったことを開き直るシーンはカットしてほしくなかった。鑑定スキル本当面白いな。リシアの野心はいいお嫁さんになることだけじゃなくて、綺麗な世界を作りたいってこともあるんだろうな。飾らない言葉で言った本心の口悪い。ぶっ潰しますわ。がよい。何？シャーロットを差し置いてこんな可愛らしい稲漬けがいるのか。政治100に野心80。加えてこの計算高そうな笑顔。警戒するのはごもっともだが、夜中にお互い本音で話せてよかったね。ませた子供たちだ。エンディングも可愛くてほっこりでした。妹ちゃんたちが少し成長してる。アルス君にお見合い相手がいたとは。政治100と野心80は誰でも領地を乗っ取られるって思うって笑い。でも野心が年相応らしい可愛いもので安心や。6話には2人の子供がいたりして、ビシアが今期アニメの最上ヒロインの座を持って言っちゃいました。嵐とか、まあいろいろ乏しい事前情報から、どんなクセ強の娘なんだろうと思っていたら、5話見る前にダウンロードしていたエンディング曲ファミリーの印象も良かったしな。でもまだしばらくはあまり登場しないのですかね。礼儀正しく可愛らしい見た目に加えて政治力も高いリシアに何か裏があるのではと疑ってごめんなさい。野心の高さがまさかあんな可愛いものだとは思いもしませんでした。お似合いの2人だと思うので幸せになってほしいですね。今回はストーリー構成が良かったですね。アルスの心情を描きながら婚約者との関係性がうまくいくまで話し、ナロー系らしいうまくいく話かなと思わせておいて、ビシアの心情を描いて納得感を持たせる。貴族の娘にとっての野心とは、思わずに焼けてしまうほど微笑ましい。野心の高さとアルス君の警戒っぷりにすっかり騙された。良い部分をしっかりと見抜いてくれるとっても良い子でしたね。ちなみに私はシャーロット派。お姉さんキャラは大好きです。ビシアのリップサービスにまんざらでもないのもちょろくて好き。以上、転生貴族鑑定スキルで成り上がる第5話嵐来たるのネットの皆さんの反応でした。なんとアルス君には言い名付けがいました。パカンも言い忘れるとかちょっとひどいですよね。で、やってきたリシアちゃん、政治と野心が高いとか腹黒そうで、アルス君も警戒マックスでしたね。でもいろいろ話をしてみると、そういう子じゃないことがだんだん分かってきて、アルス君も胸キュンモードに。リシアさん、疑って申し訳ありませんでした。このチャンネルではアニメに関するネットの皆さんの反応をまとめて動画にしています。面白かったと思ったら、グッドボタンやチャンネル登録をぜひ、よろしくお願いします。よかったらコメントもたくさん書いていってくださいね。では、今日はこのあたりで、また次回の動画でお会いしましょう。